にちは、こんばんは、おはようございます。本日はですね、群馬県に来ております。群馬県かなり久しぶりかもしれない。もしかしたら 2,3 年ぶりに来たかな。そしてですね、向かう先は群馬県の水上ですね。水上は車で通ったことがあるぐらいかな。まともにこう車を止めてっていうことは初めてかもしれないですね。水上にある、温泉旅館に、本日は宿泊いたします。そしていつものようにですね、チェックインまで少し時間がありますので、その前に、吹割の滝という、東洋のナイアガラと言われる滝に、観光しに行きます。まだここからね、あと90キロぐらいあるみたいなので、だいぶドライブ楽しみますね。天気もかなりいいしね。それではドライブ楽しみます。てい、いつものように下道で走ってますが、この辺りは面白いですね。さっきまで茨城県いたと思ったら群馬県に入り、現在栃木県に入ってますね。なんかありましたよね、3県またげる畑みたいなところが。そこいつか行ってみたいなと思ってるんですけど、もう本当初めて通る道は楽しいですね。ドライブ、道の駅に着きました。黒骨山彦、かっこいい名前ですね。こちらで少し休憩をして、あと 3,40 分ぐらいで着くと思います。道の駅楽しみます。小さめの道の駅ですが、いいですね。いい風情出してますよ。あえてここの小さな休憩所で飲み物買って休んじゃう行為とかしてみたいですね。かなり贅沢な行為の一つであります。道の駅出ました。よかった。まあ、ただああいう道の駅でご飯食べたいなとも思うんですけども、いつもこう観光に追われてしまって、ゆっくりできる時間があまりないんですけれども、残りここから50分ぐらいかけてですね、吹割の滝行きます。こっからかなり過酷な曲がりくねった山道になるみたいなので、まあ楽しんじゃいますけどね。ドライブ、曲がりくねった道の先に待っているいくつもの小さな光。駐車場着きました。無料駐車場です。ここからあと何分ぐらいかかるんだろう。いいっすね、この周りのお土産屋さんが立ち並んでる様子。いいわ。意外にお店やってますね。平日だからあまりやってないかと思ったんですけど、食べ歩きしたいな。いきなり吹割の滝遊歩道と出てきました。あー、見えた見えた。あの道を一回ね来たことあるんですよ、昔。覚えてるわ、あの道。見てくださいよ、この風情。お土産屋さん、やべえ、興奮する。結構混んでますよ。人を避けて撮影してますけど、混んでる、思ってたより。観光客の皆さん、涼しい。川の近くだからすげえ涼しいです。そして昔来た時は結構歩いた記憶があったんですけど、もう駐車場からすぐですね。10分歩いてないぐらいかな、これ。とりあえず着きましたけど、よく覚えてないですね。確かもっと奥まで歩いていってあった気がするけど、すごいね、この景色。すごいわ。
水結構綺麗ですね。透き通ってる。これは歩いてて楽しいですね。この岩山を登ると見えてきました。もうたくさんの方々がおりますね。さあ近くまで行って見てみます。こちらが吹割れの滝です。欲を言えばもう少し上から見てみたいけど、これだけ近くで見れるのもすごいな。大迫力ですよこれ。もうねすごいです。団体さんがたまたまこの時間混んでるのかな。奥の方とか見えますか。もうどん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 来てますよ。撮影する暇がないぐらい。まさかこんなに混んでるとは。滝の目の前です。迫力すごいですね。で何よりやはり手すりがないから怖い。こんな感じですよ。目の前川。吊り橋が見える。あそこまで行こうかな。橋まで来てみました。ここから見る景色は果たしてどんな感じでしょうか。こちらが橋から見た景色です。人が多すぎてまともに声が出せないぐらいですね。綺麗ですね。よし、橋の上から見れたのでまだ言うほどあるんですけど、とにかく団体客を避けるのが大変なんで、もう戻ります。吹割れの滝見れたので満足です。滝に戻ってきました。先ほどやはり時間がタイミングが悪かったのか、もうガラガラですね。全然人いなくなってる。これでゆっくり見れます。それでは駐車場に戻ります。この規模が無料で見れるって本当すごいっすね。おすすめです。はい、吹割れの滝出ました。すごい迫力でしたね。あの迫力と景色を無料で見れるってやはりすごいですよ。ただ今回はですね、団体客と被ってしまってこうゆっくり見れる時間がなかったんですけど、それでも45分ぐらい滞在できたんで、おそらく1時間以上余裕で入れるんじゃないかなと思いました。ぜひ一度皆様行ってみてください。それではですね、この後はチェックインですね、宿にチェックインしますので、動画もだいぶ長くなってきましたので、この辺で一旦締めさせていただいて、続きは宿編ということで概要欄 URL よりご覧いただけたら嬉しいです。ではまた続きの動画でお会いしましょう。バイバーイ。到着しました。本日宿泊する三笠さんです。すき焼き久しぶりですよ。うまそうだわ。温泉入ってきました。気持ちよかった。やはり夜の温泉は昼に比べると5倍は気持ちいいわ。これもう営業されてないですかね。大きなホテルですよ。